寂しい路上に、一匹の野良犬がいました。雨の中、震えながら一人ぼっちで。怯え、警戒しながらも、彼の瞳は助けを求めていました。ある日、優しい手が彼に差し伸べられました。最初は戸惑いましたが、その温かさに少しずつ心を開きます。彼は安全な場所に保護されました。愛情深いケアを受け、清潔になり、元気を取り戻した彼の姿は、以前とは見違えるほどでした。そして、ついに、彼を待っていたのは、温かい永遠の家族でした。これが本当の幸せです。